き行う際、特にこの、近年慣れていない地域というのも、ね、今回含んでいるかと思いますので、やっぱりこう雪下ろしの際の事故にも十分にお気をつけいただければと思います。なるべくこう一人で作業しないといったことも、ね、工夫をしていただければなと思っております。そして今後の雪の予想も見ていきましょう。今後なんですけれども、かなりこう、ね、雪が続いていくというのが、特に北日本方面が、多くなっていきます。ではですね、この後17時からの予想を見ていきましょう。この後お帰りの時間帯、北陸から北海道を注目していきますと、だんだんと降りにくい様子にもなっていきそうなんですが、
い気になるからちょっと調べたいですね。ニシンそばは北海道、もう皆さんコメントたくさんありますね。ちょっと私も調べてみたいなと思います。いろんなね懐かしい味がちょっとね恋しくなりますね。特にこう寒い時期はねそうなりがちかもしれません。では続いてこんな方です。今度はうどんを選んだ方、ほうとうきしめんすごい頭